こんにちは、アバブバイクストア須崎です。今日はハンドメイドでお作りした、ピストバイクをご紹介させていただきます。珍しいですよね、ピストバイクでハンドメイド、なかなか、ないと思うんですけれども、まあ、もちろんシングルスピードとかでも運用できるんですが、結構綺麗な、かなり綺麗な、自転車が出来上がりましたので、ご紹介させていただこうと思います。はい、いつもご覧いただきありがとうございます。はい、懐かしいパーツがついていると思うんですけれども、はい、ヘリテージっていう名前の、シングルスピード専用のハンドメイドで、スベクラックでお作りした、もう今は、一旦ちょっとオーダーをストップさせていただいてるんですけれども、スベクラックの、ヘリテージというモデルです。シングルスピードになります。スティールエラの、お兄さんになりますかね。はい、すごく、はい、ハンドメイドで作られているので、はい、綺麗な作りだとは思います。ここもね、S カーブされていて、はい、作りはとても綺麗にできていると思います。はい、ヘッド3っていうホイールなんですけれども、以前に、こういうムーブメントがありまして、ピストバイクのムーブメントがあったんですよね。で、まあ、その時と同じ仕様で、組むと、まあ、今いろいろあるわけですよ。なので、ブレーキの台座をつけて、ブレーキを前後にしっかり搭載して公道が走れるような仕様でピストバイクをお組みしました。はい、実はこのスベクラックのバイクは、このオーナー様はもう2代目のバイクになっておりまして、ヘッドの、ホイールを入れたくて、まあ、シングルスピードというかピストバイク乗ってみたいというふうなところで、同じ前回オーダーいただいたロードバイクと同じようなポジションでお乗りになりたいっていうふうなことだったんですよね。ただ、バイクの特性として、ロードバイクに比べると、まあそうですね、やっぱり回転一速しかないですし、こうかなりシャカシャカ回さなければいけなくなってくるので、そういう部分を考慮して、ほんのちょっとだけ、はい、ハンドルの高さは一緒です。でサドル高とかも一緒なんですけれども、はい、トップチューブであったりとか、まあ、このあたりについてはブラケットの位置ですね、まあ、そのあたりについては、少しほんのちょっとだけ短くして、はい、ペダルの回転数が上がっても、しっかりこう人間がバイクに対応できるような形のポジションを作ってみました。まあ、結構足がガーッとずっと高回転で回ってると足も結構限界を迎えるんですよね。なので、ずっとこう回し続けるってしんどいので、でそこのしんどさみたいなものとかで、まあ、このぐらいの雰囲気の方が、はい、スペックの方がいいんじゃないかなっていうふうに思いまして、ギア比を計算し、タイヤの太さを計算し、ポジションなんかも考慮してこの形にさせていただきました。はい、ヘッド3に関してはもうこれは今ほとんどお作りがなくて、スペインで昔作ってたんですよね。でアメリカの会社なんですけど、スペインで、アメリカのもともとガレージブランドからスタートしたんですけれども、スペインで生産はされておりまして、スペインから、日本のマスターディストリビューターって言われるのが、岩井商会じゃなくて、確か
香港のバイクシティっていう会社だったと思うんですよ。でそのバイクシティから我々は買わせていただいてたんですけれども、まあ、その香港も今となっては、はい、なかなか行ける街ではなくなってしまったので、はい、ね、なんかこうちょっと違う街にもなってしまったので、はい、自転車みたいなもののパーツの供給っていう風な部分でもだいぶ、はい、変わってきてしまってるようです。はい、サドルはジルベルソーの穴あきのタイプを今回は使わせていただきまして、ステムシートポストはポールが入っております。で、ハンドルはカーボンの、トムソンが入っております。ロードの時と一緒なんですけれども、はい、でブラケットだけ少し短くなっているので、こうちょっとコンパクトになっているところを狙っております。でブレーキはね、あのディズナーのタイプを、あのシングルピボットのタイプを使いましたという形で、バーテープはエンビーのものを使って TRP のブレーキブラケット、チェーンが、HKK でしたっけの、ものを使っておりまして、クランクはルネールスのもうイニシエですけど、この逆に向いちゃうんですけどね、昔のクランクってこう正の字に持ってくると逆向いちゃうんですよ。で、ルネールスの、シングルスピード用ピスト用ですねの、はい、あの昔のデザインが未だにこうあの復刻されてるっていう、はい、あのそういうデザインのものになります。タイヤは、クリンチャーで運用されるというふうなことでしたので、ビトリアのコルサを入れております。これはクリンチャー専用の、飴色のカラーリングなんですけれども、はい、こちらを使わせていただいております。ハンドメイドのこの形については、もう今となってはなかなか作るのが難しくてですね、いつか復活できればいいなと思ってるんですけれども、はい、現在のところ、受付はストップさせていただいてます。また近く、新しいモデルがですね、出ます。で出します。もうフレームは出来上がってきてるんですけれども、今塗装しております。で、スチールのモデルも、実はオーダーしております。でそのスチールのモデルに関しても、これからいろいろとローンチできると思いますので、ぜひそちらをお待ちいただければと思います。またホームページ作り直したりとか、YouTube なんかでもご紹介しますし、はい、そこはお楽しみにお待ちいただければと思っている次第です。はい、うん、まあまあな金額にはなりました。ただ、はい、とても気に入っていただけるんじゃないかなと思いますので、もうお望みは一通りというかほぼ 100%、はい、叶えさせていただきました。うん、なんかあの頃感もありつつ、スチールのフレームなので細いクランク使いたいっていう風な部分も、はい、叶えていただきつつ、そういう部分とサドルを合わせていきたいっていう風な部分と、うん、ホイールとかはこの3バトン乗ってみたかった、あと、まあ、古臭いだけじゃなくて新しいパーツもいろいろと入れつつ、はい、お望みは叶えて差し上げられたかなと思ってる次第でございます。ワイヤーは日線のカラーリングで、フレームの色に合わせてみました。はい、以上になります。じゃあまた写真をたくさん撮りましたので、ぜひそちらの方をご覧いただきながら今日は、こちらで、さよならというふうな形になります。はい、いつもご覧いただきありがとうございます。アバブバイクビジョンズでは、1000人のフォロワーさんが増えるたびに、ちょっとしたセールみたいなものをやっております。ぜひ、皆様サブスクライブとグッドボタン、面白かったよっていうふうなことでグッドボタンを押していただけると、僕たち本当にモチベーションになりますので、そういう部分で応援していただければと思います。ではこんな形で終わります。最後までご覧いただき
ありがとうございました。